はい、こんにちは。インテリアコーディネーターサロンのポールこと阿部悟です。今回は DIY に、において大活躍してくれるこちらアイアンペイントというものをご紹介したいと思います。そしてこちらはターナ株式会社さんというところが出されていて、これ今ブラックなんですけども、ブラック以外にもですね全8色のラインナップがあります。はい、それがこちらになります。ブラック、ブラウンをはじめゴールド、シルバー、そしてブロンズまでラインナップがありますね。そしてこのアイアンペイントのすごいところなんですけども、鉄のような質感をもう水性ペイントでありながら表現ができるという点だと思います。そして塗り方なんですけども、塗り方もこのような普通のハケでですね、もう塗料、アイアンペイントを取って、あとは塗っていくだけ、もうそれだけで OK です。なので誰でも簡単に塗ることができます。そして次に、塗れる対象物に関してなんですけども、ホームページにですね、ターナーさんのホームページには以下のように書いてあります。ちょっと対象物のところだけ読んでみますね。そうすると、カラー展開は鉄や金属、青銅が表現できる全8色です。こちら先ほど言いました。木部、木や紙だけでなく塩ビパイプにもそのまま塗れます。マルチプライマーを使用することでガラスや金属にも塗れますということですね。実は我が家でもですね、DIY する際は木にこれを塗ってですね、アイアンペイントを塗って、引き締め効果っていうものを出しているんですけども、DIY する方はですね、1個持っておくといいんじゃないかなと思います。それでは早速ですね、我が家の事例をちょっと紹介してみたいと思います。はい、まずはこちらですね。遠くから見たら木というのはどうでしょう、わからなくないですかね。こちらは実は子供のおやつ用のテーブルとして使っているのですが、マットなブラックというのと、表面のザラッとした感じがとても自然ですね。はい、次は、細かい部分パーツで使用している例なのですが、我が家では本棚やシューズボックスのですね、支え棒としても活用しております。はい、どうでしょうか。この棒の部分がアイアンに見えませんかね、鉄に見えませんかね。もちろん実際は鉄の方が丈夫で良かったりもするのですが、適度な木の棒があったので我が家に、なのでアイアンペイントを使って鉄を表現してみました。はい、このようにですね、我が家は木に塗って使うことをメインにしているのですが、次にですね、私の書斎をちょっと写してみようと思いますので、一度見ていただいて、ぜひどこがアイアンペイントで加工した部分なのかをちょっと探してみてください。どうぞ。はい、いかがだったでしょうか。わざとですね、ちょっとアイアンのアイテムを置いてみたのですが、正解はこちらの窓枠になります。こちらの窓枠実は木でできていて、木で枠を作ってそこにアイアンペイントを塗っただけなんですね。これによって、コンクリートの壁紙とですね、変化がついて、インダストリアルな雰囲気が出てるんじゃないかなと思います。はい、いかがだったでしょうか。今回はターナー色彩株式会社さんのアイアンペイントというものを、私なりにちょっと軽く紹介させていただきました。よく DIY される方であれば基本のブラックを中心にですね、1,2 色ぐらい持っておくと、重宝するんじゃないかなと思います。また我が家でもですね、次 DIY するときに塗っていく様子とかもですね、撮ってみようかなと思いますので、その時は良ければ見てやってください。はい、では今回の動画は以上となります。今後もインテリアのことやインテリアコーディネーターを目指される方に向けてですね、情報を発信していきますので、良ければ高評価ボタンやチャンネル登録などよろしくお願いいたします。それでは今回もご視聴ありがとうございました。